方に、はい、お集まりください。お願いします。皆さんこんばんは。子供たち芝生栽培を支える会、東日本の稲井です。今月25日に第4回口頭弁論が、串間地裁で行われます。毎回話した通り、ここの霞が関からも多くの官僚が来て、裁判長に向かってこの裁判は却下しろという圧力をかけています。ぜひ皆さんも関心を持ってこの子供たち芝生裁判、これに応援してください。よろしくお願いいたします。そして今日また原告さんたちが出している道しるべという第4回目の、会報をお持ちしたんで、今までは、会員さんに配ってたんですけど、もしも、興味ある方は今日お渡ししますので、後でこの子供たち芝生裁判の旗のところに来てください。今日お会いするのはまた全然違う話なんですけど、私は3月中に、薩摩川内市に住民票を移動しようと思っています。なぜ住民票を移動するかというと、今年の7月に、鹿児島県知事選挙があるんです。その知事選挙に前回向原さんという方が立候補して約20万票ぐらい取って、まあ、伊藤知事には負けてしまったんですが、そういう方が、今鹿児島の、3.11 実行委員会の代表をやっている方で、超党派、共産党も社民党も皆さん、無所属の社員も、議員さんも皆さん、参加している、市民団体の方たちも参加している団体があるんです。オール九州で本当に力強い団体なんですけど、そこの代表の方に、今回また知事選に出てくれという話をしているんですが、その方は南方新社という出版社を経営しているんですが、皆さんご存知の通り、出版業界は今本当に経営が苦しいんですね。ですから南方新社も経営が苦しくて、なかなかその立候補するという決断ができないでいるんです。そこをまあ私なんかはまだそんな発言力ないんですが、テントの藤上さんとか枝さんとかそういう方たちがなんとか出ろということで、その向原さんを今押してるんです。ですから皆さんぜひ南方新社の本を買ってあげてください。ネットで調べれば南の方角の新しい社です、南方新社。そこの本は本当に鹿児島の、鹿児島とかあと奄美とか屋久島とかそちらの方の本を、主に、歴史の本とかは出しています。それで もちろん原発の本も出していますので、ぜひ皆さん、移住もしてほしいんですが、移住できない方はぜひその南方新社の本を買って応援してください。ぜひ向原さんを知事にしたいじゃないですか。そして、今伊藤さんともう一人三田村さんって元報道政省かなんかのキャスターやってた方がいますよね。あの方が出るんですよ。2人今出ることになってるんですが、その間2つ、三田村さんはまだ脱原発を宣言していませんから、当選したらどうなるか分かりません。でも皆さん九州の方は、九州の鹿児島の方は伊藤よりも三田村の方がいいだろうっていう、そういう考えで三田村さんを入れるみたいなんですが、ここで向原さんが出れば一気に向原さんの方に票が流れると思うので、皆さんぜひ南方新社の本を買ってください。よろしくお願いいたします。